疲れ様でーす。お疲れ様です。おちゃん洋平の10万ボルト TV。 せっかくだからおしゃれなカフェに寄っていきたいな思いまして、こちら一郎さんの気まぐれカフェという場所になります。ログハウス風な隠れ家的なディズニーパートナー1周年記念のキャンプをこちらで締めたいなと思います。思ったより広い、外から見るより全然、すごい。なんか小物の雑貨がかなり、そうなんですよ、置いてあってね。これ好きな人はね、なんかずっと入れそうな。席はあちら用意していただいてます。うわすげえ。あ、でこれ多摩川、はい、多摩川が一望できる。多摩川沿いにこんなおしゃれカフェあるんだ。一郎さんは建築のデザインをよくやってる。ああ、そうなんだ。そう、だからこういう感じなんですね。まあ、ものすごいこだわりがあるんですね。お手洗い。ああ、すごくなんか、あ、なるほど、ジブリの中みたいな感じですよね、うん、いや、つか、ほんとあれだな、ジブリだな、世界観が。ロフトの感じとかすごくめっちゃ可愛いっす。うん、可愛い、はい、楽器もいっぱいあるし、なんか本当にライブとかそういうのやってるんだろうなって感じですよね、はい、配管とかめっちゃいい、住みたい。何がいいって綺麗じゃないですか、めっちゃ。いや、なんかね、俺の知ってる多摩川沿いにこんなお店ないよ鉄橋の感じもいいよね。うん、めちゃめちゃいい。お茶洋平の10万ボルト TV。 はい、お食事が届きました。めちゃめちゃうまそう。じゃあ、お茶屋さん何を頼まれたの？ランドック。正直多分一番美味しそうだよ。めちゃめちゃうまそうですね。これそれにすればよかったなって思いましたもん。見た目すっごい、すごいうまそう。と、飲み物は？飲み物はグアバジュースを。ちょっとおしゃれに決めてみました。僕はビーフシチューとフランスのトーストです。はい、トーストすごい量だね。すごく美味しそう。厚みがあって。すごい厚みのあるトースト、ね、うん、しっかりバターも塗られてるのですごく美味しそうですね、はい、あとはあのアイスコーヒーとビーフシチューにはビーフですよ。さあ、じゃあ長尾さんは、はい、僕もビーフシチューのトーストですね。お飲み物は、あ、チャイです。じゃあ、山さんは、はい、こちらグラタンになってます。ナスとナストマトのペンネグラタン。あ、そう、お飲み物は、お飲み物はハイド、スミドリンクで、スミハチミツっていうのがあるらしくて、スミ…そう、だから、あ、だから黒いんだ。そう、下とかちょっと見るともう、スミが本当にある。あ、本当だ、細かいの。そうなんです。本当だ、あるあるある、ある。スミ…あ、本当だ、そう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 。では、皆さん、召し上がってください。あうん。これ全員好きだ。もう切らなくていいね。でもめちゃめちゃうまい。パンもすごいふわふわして美味しいです。さくでふわふわ。ビーフシチューはどうですか？ビーフシチューもめちゃめちゃうまいです。グラタンいかがですか？美味しいっす。なんか結構飾らない味っす。素朴な感じ。ああ、なるほど。本当に家庭料理にちょっとスパイスとしてナスとかそういうのが入ってる感じ。すごい素朴で優しい味なんで食べやすい。これにパンとかつけると美味しいかもしれませんでした。え？え？すごい美味しい。シチューパンつけて食べた。食べました。これ正義よ。正義、この組み合わせはジャスティス。ああ、間違いないです。
グアバジュースってどんな感じ？グアバジュースね、なんだろうこれ。これ何のジュース？果実のジュース。難しいっすね。グアバジュースってなんか聞くじゃん。まあ飲んだことないけど。確かハワイのフルーツですよね、グアバって。あ、グアバっていうフルーツか。いや、甘い、酸っぱい、甘酸っぱいけど甘い。73で甘さ。その炭の蜂蜜のやつちょっと気になっています。これね、飲んでいますね。そう、蜂蜜の味ってことするんですよね。うん、そうなんです。全然想像が見つかんない。あ、でもなんて言えばいいんだろう、蜂蜜の味はしますけど、爽やか、すごいほんのり蜂蜜味みたいな。それは、ベースはお水？水？まあだ、それこそ炭の香りがするんですか？炭の香りはちょっと感じられないな。でも、3-7で3蜂蜜みたいな感じ。もう蜂が入ってるから、もう3って言われてもよくわかんない。7は何？7は何？7はエビアン。まあ、お色変わった？変わった変わった。こちらで真っ黒真っ黒本当に。あ、これ匂いも変わった。やっぱり顔が。じゃあそれが本領発揮の味。あ、すごい炭の匂い。ちょっと待って。なんすか。どうしたんすか。今から山本さんのターンですよ。ソーセージ噛んだら、あの肉汁がピュッてかかった、ここに。ごめんなさい。あ、蜂蜜と、なんだろう、ちょっとしょっぱさもあるのかな。なんか難しい味だ。その炭がそう感じさせるのかもしれないですけど、蜂蜜の甘さだけじゃない。美味しいんですか？美味しいです、美味しいです、美味しいです。香りがすごいですね。香りスパイスの。あ、すごく美味しいです。ミルク感が強いんですけど、ちゃんとスパイスの香りがわっとくる。シナモンとかそういう系です。チャイ苦手なんだよ。これだったら飲めんじゃないですか。そんな甘ったるくもないし、すごいさっぱりしてるし、はい、いやー、美味しい。認めたくない。こちら洋平の10万ボルト TV。 インコ買いたいですね。ずっと今多分5分ぐらいずっと見せてました。深海魚みたいな。これ綺麗だな。どこで調達してんだろう。作ってる。あ、本当だ。すげえ。ほら、オイルです。これもオイル売り物らしいですね。来てる。そうなんだ。広いね、店が本当に。そう、どれもある。なんかこういうとこ食うとこ1個ぐらい欲しいのある。だいたい これはいいですね。かわいい、かわいいな。これ全部売り物なんですよね。ここに店内にあるもの全部。手巻き時計ですね。めちゃめちゃ簡単ですよ。これおしゃれだね。ハンドメイク。一人暮らしだったら買ってんな。いいね、これ。あ、これいいね。買い立てますいいね。絶対奥さんに邪魔だって言われると思う。
落合陽平の10万ボルト TV。 いかがだったでしょうか、一郎さんの気まぐれカフェ。ワンちゃん、ワンちゃんがね、ワンちゃんが今大暴れしたじゃあ帰りましょう。帰りましょう。ね、一泊二日ありがとうございました。ありがとうございました。また来年。はい。バイ。Thank you. Thank you.すごい人懐っこい。ほら。もう服従しちゃって。すごいね。あれはティナ。大腸会長そんなふりをしていつも酔って愛を繰り返して解雇ライフは懸念に乗って誰に